どうもチョロです。ポケゴの PVP の動画上げさせてもらっております。今回はですね、クレセリア、リザードン、ファイアローっていうパーティーでハイパーリーグの方を潜っていこうかなと思います。で、まあ1戦目なんですが、相手タチウサグマですね。このタイミングは一応シミュレーション上は出しがちだったんですけれども、まあ相手にバフがかかってしまったりですとか、まあ差し込み次第はちょっとわからないタイミングなのかなって、まあそんな印象ありますね。うん。ただまあね、こちらはね、相手の辻斬りね、3、4発食らわなきゃやられないですし、逆に相手はね、ムーンフォース2発でぶっ飛ぶので、まあそこを考えると、様子を見ながら戦えるという面で、こちらが有利なのかなって、まあそんな印象ありますね。というわけでね、まあこちらムーンフォースを打っていくんですけれども、うん、相手張ってきましたね。うん。ということはどうなんだろうな。うん。相手は結構突っ張る気満々なのかなっていう印象はあるので、まあまだまだね、こちらやられない様子を見ながら、まあ、打っていくんですけれども、うん。まあなんならタイミング譲っちゃってもいいかなって気はしないでもないですね。シールラードさえ取ってしまえば、あとは2匹のポケモンでね、なんとかできなくもないと思うので、うん。なので、まあちょっとね、やっぱり様子を見ながら戦っていくって感じですね。で、まあここでムーンフォース2発目を打っていったんですけれども、これ相手張ってきたので、これはあれですね、もう完全にもう立ちふさぐまに全てをかけてるって感じがしますね。で、これなんですけれども、まあ、張ろうかな。これは一回張っていって、ムーンフォースを確実に一発入れた方が得だと思うので、まあ、シールラードはね、残しつつ、ムーンフォースを一発入れて相手の HP を削っていくっていう、まあそんな動きをしてみることにしました。で、相手がね、今ね、バフがかかってしまったので、これはおそらくもう突っ張ってもね、ちょっと勝ち目がなさそうなので、もう突っ張らずにね、次の技を受けていこうかなと思います。まあこれはね、もうしょうがないですね。もうこれは運なので、まあやられていって、で、この後なんですけれども、ファイアローを出していこうかなと思います。リザードンとファイアローだったら、ファイアローの方がね、耐久力がね、なんかある感じがするんですよ。今まで戦ってて。うん。で、相手のね、筋切りをね、受けたとしても、ファイアローなら、まあまだまだ耐えられると思うので、うん。なのでね、まあ攻撃力が上がってしまってるんですけれども、まあ受けていってって感じですね。で、逆にここは、起点を作らないとダメですね。相手ルーラに、まあ、例えばラグラージとかがいた場合、回転で負けてしまうので、ここはね、しっかり起点を作っていって、で、まあここでシールドを使ってですね、で、まあ、様子を見ていくって感じになると思います。で、どうですかね、相手はここで引いてくるのかな、あるいは、うん、どうかなって感じなんですけど、引いてきましたね。で、案の定ラグラージがいたので、これは OK ですね。ラグラージのハイドロカノンって、5発必要なんですよ、マッドショットが。で、まあ5発ってことは、まあ、10ターンなので、こちらあとね、1発で2発目のブレイバードが溜まるので、相手より先にね、ブレイバードを2発こうやってぶち込むことができるので、まあ、これでね、ラグラージを確実に仕留めていって、で、こちら耐久が下がってしまったので、すぐ、リザードに変えていくって感じですね。まあ、そうすることによって、たとえ立ち下げもね、技を打ってきたとしても勝ち切ることができますし、さらにね、ちょっと裏のポケモンわからなかったんですけれども、まあ、出てきたのがね、不思議花だったので、これは OK ですね。というわけで対戦ありがとうございました。うん、今のバトルは、そうですね、タチスアグマにね、対面を言って、シールラードを残した状態で、ファイアローでね、ガンキットにしたのが良かったのかなと思います。まあ、そのおかげでね、裏の厄介なラグラージをね、仕事させることなく倒すことができたので、うん。まあ、そこがね、すべてでしたね。で、まあ、次の対戦なんですが、まあ、クレセリア同士の対面ですね。まあ、この対面はね、シミュレーション上は引き分けになるんですけれども、まあ、でもね、差し込みとかね、あとはこのムーンフォースのね、攻撃ダウンによっては、ちょっと変わってくると思うので、まあ、できるだけ先にムーンフォースを相手に当てていって、まあ、攻撃ダウンを引いていきたいなと思ってるんですけれども、まあ、どうかなって感じです。で、まあね、見ていると、ほぼ五分ですかね、お互い差し込みもなく、まあ今のところ戦ってるんですけれども、まあここでもう一発ね、ムーンフォースを打っていって、で、一発目はこちらが先制できたんですけど、二発目が相手先制してきたってことは、多分攻撃の実数値もね、同じぐらいだと思うんですよ。うん。なのでもうこれはもう完全に運ゲーですね、このタイミングに関しては。うん。まあどちらかが、まあデバフを引けた方が有利っていう感じになるのかなと思います。だけどまあムーンフォースを打っていって、で、ここで相手の攻撃下がったので、これでもこっちが有利になりましたね。たるに HP のダメージレースを見てても、こっちの方が上だったので、多分防御の、あれですかね、実数値がこっちの方が高かったのかなって気がします。で、相手がここでリザードンを出してきたので、未来予知を打っていってダメージを与えて、で、こちらもリザードンを展開していこうかなと思います。まあ、こうすることによってね、まあ、リザードン同士の対面で、で、相手の HP が削れた状態なので、まあ、こちらブラストバンクだってもね、まだまだ全然耐えられますし、うん。まあ悪くないんじゃないかなと思いますね。で、相手が打ってきたのはドラゴンクローだったので、これはもう、ますます OK ですね。うん。で、まあこのまま戦っていって、で、何が出てくるかなと思って見てたんですけれども、まあ、出てきたのがね、ラグラージだったんですよ。これがちょっと厄介で、
まあ、ちょっと迷いどころですね。クレセリアに資料を残すべきなのか、あるいはこのリザードンでできるだけこのラグラージュを削っていくのか、まあ、どっちがいいかなっていう感じなんですけれども、どうですかね。まあ、リザードンはハイドロカノン食らわない限り、やられないので、なので、まあ、リザードンを守っていく動きにしようかな。まあ、竜の息吹で削って、あとはドラゴンクローで削って、まあ、シルル剥がしていって、で、まあ、クレセリアのムーンホースをこいつにぶち込んでいくっていう、そんな動きですね。で、裏のクレセリアに関しては、相手のね、クレセリアに関しては、まあ、ファイアロでなんとかできると思うので、まあ、ここはリザードンを大事にしていくっていう選択を取りました。まあ、これがね、吉と出るか凶と出るかはちょっとわからないんですけれども、まあ、ちょっとね、まあ、そういう感じで戦ってみてます。だけでね、まあ、ここはシルラ張っていって、で、相手がここで、クリセイを出してきて、で、技を打ってくるのがね、分かったので、まあ、ファイアローを展開していきました。まあ、こうすることによってね、相手打ってるのはムーンホースだと思うので、まあ、これはね、普通に受けていって、で、こちらはね、ニトロチャージを積んでいって、ダメージを、あれですかね、蓄積していくって感じですね。というわけで、まあ、ここでニトロチャージを打って、で、これを打ったら、この後はね、もう技を打たないで、ゲージを貯めていくことによって、裏のね、ラグラージにね、なんですかあいつ、なんだ、ブレイバードですね、を打つことができるはずなので、まあ、それでね、アドを取れるんじゃないかなと思います。まあ、シールドをそこで剥がしてしまえば、その後はね、クリステリアで済んでいけると思うので、まあ、ほぼ勝ち確なのかなって、まあ、そんな印象ありますね。というわけで、ゲージを貯めさせてもらって、で、相手のクリステリアを突破していって、で、ここはどうですかね、相手視点ちょっとブレイバード怖いと思うので、あえてね、ニトロチャージを打っていきました。まあ、交代時間を稼ぐっていう意味もありますし、まあ、どちらにしろここ相手シールド貼らなきゃいけない場面なので、ここでシールド剥がしてしまえば、勝ちきれると思ったので、シールド剥がしていって、で、こちら、あと一発でね、なんですか、なんだ、ブレイバードが溜まりそうだったので、リザードを出していって、で、あわよくはね、ドラゴンクロー打ちたかったんですけども、これ先打たれちゃいましたね。まあ、でも OK でしょう。ここでゲージを吐かせてしまえば、まあ、この後はね、クレセリアとファイアロで積んでいけると思うので、ここはどうしようかな。ファイアロから入りましたね。ファイアロから入っていって、で、もう相手はニトロチャージもね、耐えられない HP なので、まあ、これを打っていって、まあ、こちらの勝ちですかね。で、相手はね、こちらのクレセリアとファイアロを両方倒さなきゃいけないので、まあ、ここでね、無理してゲージを貯めなきゃいけなかったので、まあ、OK なんじゃないかなと思います。だけど対戦ありがとうございました。あれですね、このパーティーなんですけれども、戦ってて思ってるんですけれども、裏にラグラージュがいた場合も、まあ、割となんとかなることが多いんですよね。やっぱりブレイバードがね、強力なので、相手のね、ラグラージュはシールド張らざるを得ないっていうところもありますし、あとはリザードンですね。リザードンが炎の渦じゃなくて、竜の息吹を採用しているので、まあ、そこでね、ゴリゴリ削っていくことができるので、まあ、シールドさえ取っておけば、割となんとかなるっていうのが、まあ、なんですかね、面白いところですね。まあ、炎2体いるのに水に対して割と戦えるっていうのは、まあね、パーティーとしてね、結構ね、いいパーティーなんじゃないかなと思います。まあ、裏にエンペルトですかね、あいつがいた場合はちょっと辛いかなっていう気がするんですけれども、まあ、それ以外はね、割とね、炎2体でもね、水に対して抗うことができるので、まあ、OK なんじゃないかなと思いますね。で、まあ、倉庫行ってる間に、次のバトルなんですけれども、まあ、1戦目と同じですね。タチウスアグマなので、まあ、一応出しがちなのかな、シミュレーション上では。まあ、なのでね、まあ、様子を見ながら戦ってはいるんですけれども、まあ、さすがにこの2発目は張ってくるんじゃないかな。そうですね、張ってきますね。で、まあ、このパーティーに関してなんですけれども、このパーティーはね、シールドアドを取ることが重要だと思ってるんですよ。まあ、対面もね、あれなんですけれども、まあ、どちらかといえばシールドアドですかね。まあ、そうすることによって、まあ、ファイアローとかね、リザードンで危険を作っていって、まあ、ブレイバードやね、ブラストパンという強力な技を裏に打っていくことができるので、シールドアドを取ることをね、重視して戦うことが、まあ、おすすめですね。で、相手がこれ辻切りを打ってきて、で、この後どうだろうな、焼き尽くすだけで倒しきりたいですね。ちょっと技打つのもったいないので、まあ、焼き尽くすだけで倒していって、で、何が出てくるかなって感じなんですけれども、で、あれですね、出てきたのはファイアローですね。まあ、ファイアローが出てきたので、ここはあれですかね、ニトロチャージを積んでいこうかなと思います。まあ、ブレイバードをね、打ってしまうと、こちらの耐久が下がってしまって、相手の焼き尽くすだけで倒されてしまうので、ここはあれですね、ニトロチャージですね。で、まあ、ニトロチャージ2発打っていけば、どうですかね、相手は多分ブレイバード怖いので、ここでシールド使ってくれると思うんですよ。で、まあ、シールド使わせてしまえば、その後リザードンで積んでいけると思うので、まあ、悪くないんじゃないかなと思います。なんならここであれですかね、技打てますね、おそらく。そうですね、打てましたね。これ間に合ったので、まあ、これでね、確実に相手のファイアラーを倒していって、もう3匹のポケモン残ってるので、まあ、よほどの敵がいない限り、これは勝ち切れると思いますね。で、まあ、最後に出てきたのがオーロットだったので、これはもういただきですかね。大戦ありがとうございました。
うん、このパーティーは本当使ってて強いですね。まあ、初手であれですかね、ギラティナとか、シャドウクロウのギラティナとか、あとはアローラビトビトンとか、その辺が来るとちょっと、まあ、嫌だなって気がするんですけれども、まあ、それ以外は結構ね、なんか自信持って戦えるので、うん、かなりおすすめのパーティーですね。というわけで、次の対戦なんですが、相手ニンフィアですね。このタイミングは一応出しがちなのかな、シミュレーション上では。うん、クレイセリアの持ち上げ耐久力で、こちらどんどん未来予知とかね、無放送を打っていって相手を倒しきることができるので、まあ、確か出しがちだったと思います。で、まあ、ここで、ちょっとね、まあ、出しがちだったんですけれども、あんまりね、クレイセリアが削られてしまうと、こんな感じでラグラージがいた場合大変だと思ったので、まあ、ファイアローを出していきました。で、これはね、一発食らってもやられないんですよね、ファイアローは、ハイドロカノン。シャドウじゃなければやられないので、まあ、これは受けていって、で、こちらはブレイバードを打っていこうかなと思います。これはね、相手、あれですね、何ですかね、まあ、シールド貼らざるを得ないと思うので、まあ、ブレイバードを打っていって、で、こちらもね、1枚シールド使っちゃって OK かな。1枚シールド使っちゃって、さらにもう一発ブレイバードを打っていけば、プレッシャーかけられますね。うん。相手のシールドを2枚剥がすことができるので、そこでプレッシャーをかけていって、その後クレスリアでなんやかんやできると思うので、うん。まあ、OK なんじゃないですかね。だけど、まあ、ここでブレイバードを打っていって、まあ、これ確実に相手のシールドの2枚目を剥がしていって、その後はクレスリアでなんやかんやしていくって感じになると思います。うん。そうですね。相手にこうシールドを剥がせてしまえば、もうあとは安泰だと思いますね。で、まあ、もう一発打てたらよかったんですけども、さすがに間に合わなくて、で、ここはどうしようかな。まあ、クレスリアしかないですね。まあ、どうしようも何もクレスリアしかないと思うので、まあ、クレスリアを出していって、まあ、地震が飛んでくると思うんですけれども、まあ、これ全然耐えられるのでね、普通に受けていって、まあ、シールドは温存していくって感じになると思います。と思ったらハイドロカノンでしたね。なので、まあ、おそらく相手はハイドロカノン2発っていう選択肢を取ってきたのかな。うん。多分そうだと思いますね。うん。で、この後、相手が出してきたのがギラティナだったので、ここにはムーンホースを打っていって、で、これで HP に半分ぐらいまで削れるので、その後はリザードンで間起点ですね。リザードンで起点を作ってしまえば、裏のね、何ですか、あいつ、ラグラージに対しても技を打っていけますし、まあ、シールドさえ残しておけばね、ハイドロカノンも怖くないので、うん。まあ、十分戦っていけるかなと思います。まあ、これはあれですね。クレスリアが相手の HP を、ギラティナですね。半分まで削ってくれたのが大きいですね。まあ、そのおかげでこちらはね、シールドを使わずに、このギラティナをね、倒すことができると思うので、うん。まあ、そこでね、戦っていけるんじゃないかなと思います。というわけでね、まあ、ここで相手がドラゴンクロール打ってくるんですけれども、これは普通に受けていって、で、こちらは、息吹だけで倒していって、裏のポケモンを打っていくって感じですね。まあ、ちょっとね、HP 削られすぎて、甘えるか怖いんですけれども、まあ、でもブラストバーン溜まってるんでね、何ですかね、ニーフィアもね、倒しきれるんじゃないかなと思います。で、まあ、ここで出てきたのが、あれですね、なんだ、ラグラージだったので、まあ、起点を作ってからドラゴンクロールを打っていって、で、どうしようかな。もう一発ドラゴンクロウ打っちゃうのかな。あ、打たないですね。これもう息吹だけで倒していくって感じですかね。で、まあ、ここはシールド貼っていって、で、どうだろうな。相手、ここでニンフィアをね、おそらく出してくると思うんですよ。これ打った後。交代権来てんのかな。交代時間来て、あ、来てないですね。来てないならこのまま息吹で倒していって、で、戻ってきたニンフィアにブラストバーンを打って、こちらの勝ちですね。うん。まあ、結構ね、ギリギリな対戦にはなっちゃったんですけれども、まあ、しっかり勝ち切ることができてよかったかなと思います。対戦ありがとうございました。どうですかね、さっき言ったように、こちら炎ポケモン2体で、相手の裏にね、ラグラージがいて、まあ、辛いかなって気はしてるんですけれども、まあ、でもね、見ていただいた通り、勝ち切れてるので、まあ、裏にラグラージがいてもね、立ち回り次第ではね、結構ね、なんやかんやできるパーティーなので、うん、まあ、使ってて面白いですね。で、まあ、次の対戦なんですが、相手ラプラスですね。これは、相手がロケット頭突きを覚えてると、負けてしまうタイミングになります。相手のね、耐久力がどんどん上がっていって、で、こちらの技がね、入らなくなってくるので、まあ、草結びを覚えていればね、楽勝なんですけれども、こちら覚えてないのでね、まあ、そうなってくると、あれですね。ただま、相手がね、これと分かるタイミングで波乗りを打ってきているので、まあ、それであればね、勝ち切れるので、うん。なのでね、問題なくね、突っ張っていこうかなと思います。で、相手がここで打ってくるのは、これも波乗りですね、おそらく。まあ、波乗りならこれ受けていって、で、こちらは、今度はムーンフォース打とうかな。うん、ムーンフォース打っていって OK だと思いますね。もうムーンフォース2発圏内になっていると思うので、うん、まあ、ここはムーンフォース打っていって、あ、でも2発圏内まではなってないかな、さすがに。うん。どうだろう。あ、なってますね。なっているので、ムーンフォースで OK ですね。で、どうだろうな、相手ここで、
まあ波乗りでしょうね。まあここまで来たらもう波乗り連打に来ると思うんですけれども、まあこの後こちらのムーンホースが先に打てるので、まあ様子を見ながら戦っていって、まあ相手が張ってくるようであれば張っていってっていう動きで、まあ OK なんじゃないかなと思います。だけでね、まあ少し起点を作ってからムーンホースを打っていって、まあこれで相手のあれですかね、ラプラスは飛ばすことができると思うので、まああとは裏次第ですかね。うん。まあ、ここのタイミングで、例えば相手がエンペルトですとか、まあそういうのを出して起点を作られてしまうと辛かったんですけれども、まあ出てきたのが爆風雲だったので、うん、まあこれに対しては、まあファイアローじゃない、あのリザードって OK なんじゃないですかね。息吹で多分ゴリゴリいけると思いますし、相手のブラストバーンはね、等倍、まあ痛いんですけれども等倍ですし、まああとはね、ソーラービームはね、大したっていうか、こちら二重体制で受けることができるので、あの、竜の息吹のダメージ効率でこちらが勝ち切れるんじゃないかなと思います。だけどね、息吹でゴリゴリガリガリ削っていって、で、まあドラゴンクローを、ね、打っていけば、まあ相手はね、どうですかね、シール張ってくんのかな、ここで。うん、まあどちらにしろね、多分こちらハリハリでいけば、まあ勝てると思うので、うん、まあ悪くないんじゃないですかね。まああとは裏次第ですかね。最後の最後に、なんだろう、炎ポケモンじゃない、水ポケモンとか言ったらちょっとお手上げなんですけれども、うん。まあでもね、いなさそうな雰囲気があるので、これはね、このまま戦っていこうかなと思います。でね、ブラストバーンはさっき言ったように、一発食らっても全然等倍で受けられるのを受けていって、で、こちらは、あれですね、ドラゴンクローを打っていって、まあこれで倒しきるか、まあシールド剥がすっていう動きですね。まあでもここはあれですかね、相手がシールド張ってきたとしても、こちらも張っちゃって OK かなとは思ってます。で、まあ張ってこなかったので、そのまま倒させてもらって、で、最後に出てきたのが、あれですね、ネギガナイトだったので、まあファイヤーを当てて、でね、勝ち切れるので、まあ、これはもうほぼ勝ち確じゃないですかね。で、ここで打ってくるこの技は、まあ、5回のタイミングで打ってるので、辻斬りかリーフブレードですね。うん。なので、ま、普通に受けていって、こちらはニトチャを積んでいけば火力がどんどん上がっていくので、まあ、勝ち切れますね。うん。で、まあ、ここも、あれですかね。まあ、辻斬りかリーフブレードでしょうね。まだ、まあ、ブレイバールとか溜まってないので、まあ、これも普通に受けていって、で、こちらはニトチャを積んで、うん。で、まあ、ニトチャさえ積んでしまえば、どうですかね、相手はもうこれシールド貼らざるを得ないので、まあ、これシールド剥がして、で、次のニトチャが間に合ってこちらの勝ちですかね。うん。まあ、相手は2発技を打たないとね、こちら倒しきれないので、うん。まあ、ゲージ効率というかね、ゲージの溜まるタイミングで、まあ、確実にこっちが勝てるっていう感じだと思います。うん。そうですね。まあ、実際もうここで溜まったので、うん。まあ、ここでニトチャ当てて、こちらの勝ちですね。うん、まあこのパーティーほんと使ってて強いですね。あと面白いですね。まあちょっとに立ち回りに癖があるんですけれども、うん。でもおすすめのパーティーなので、よかったら使ってみてください。というわけで対戦ありがとうございました。はい、いかがでしたでしょうか。うん、まあこの構築ね、裏がね、炎2枚なので、水にね、めちゃくちゃ弱いのかなって、まあちょっと印象あるんですけれども、まあでもね、見ていただいた通り、裏からラグラージが出てきても、問題なくね、立ち回り次第で、まあ勝つことができるので、まあ決してね、水に弱いパーティーじゃないなって、まあそんな印象ありますね。うん、まあどちらかといえば、水よりもあれですかね、メルメタルですとか、あとは、ガラルマキトですね。あの辺がちょっと辛いですね。裏からそいつらが出てきた時に、こちらのシールドが残ってないとね、岩なだれのね、でね、二重弱点疲れてしまって、なんですかね、リザードもね、ファイアローもね、一発でね、ほぼ消し飛んでしまうので、まあ、ギリ耐えるんですけども、ほぼ消し飛んでしまって、その後のね、通常技だけで、殺されてしまうので、うん。まあ、そこの方がどちらかといえば辛いですね。うん。なので、まあ、天敵はどちらかといえば鋼タイプですね。レジスチルは OK なんですけれども、うん、メルメタルというと、ガラルマキトですね。やっぱり岩なだれがね、本当に強力なんで、うん。まあ、そこだけは注意かなって、まあ、そんな印象があります。まあ、あとはクレセリアですかね。このパーティーの、守りのね、要がやっぱクレセリアなので、まあ、クレセリアをね、うまくね、殺さない程度に、まあ、シールドとして使いながら、で、裏のね、リザードンかファイアローのどちらかにシールド2枚固めていって、で、まあ、どちらかをね、まあ、生かすか殺すかして、まあ、通していくみたいな、まあ、そういったね、パーティーなので、うん、まあ、やっぱりクレセリアがポイントになるのかなって気がします。うん、なのでね、まあ、クレセリアがね、盾としてあんまり通用しない相手が、出てきてしまうと、まあ、例えばギラティナですね、シャドウクローのギラティナ。まあ、そいつとかがね、ちょっと初手とかで出てきてしまうと、まあ、なかなか辛いバトルがね、その後待ち受けているので、うん。まあ、そこは注意が必要ですね。で、あと注意すべき点としては、まあ、シールドですね。シールドを、まあ、どういうタイミングで使うかというか、何に残すべきかっていう話になってくるんですけれども、
まあ戦っててちょっとねパーティー構成上辛いなと思った時は、まあ、基本的にはリザードンに残していくっていう動きをしていくとまくれることが多かったりするので、まあリザードンにねシールドを残すことを、まあ、できるだけ意識しながら、もちろんケースバイケースなんですけれども、まあでもね戦っててちょっとねやばそうだなっていう雰囲気があった場合は、まあリザードンに残していくのが丸いのかなって、まあそんな印象があります。うん、なのでね、その辺はね、まあ、臨機応変なんですけれども、まあ、うまく対応してもらって戦っていくことで、かなり勝てるパーティーだと思うので、まあ、個人的にはもうレギュラー入り決定ぐらいなパーティーなので、うん。ぜひね、使っていただけたらなと思います。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回の動画が良かったなと思う方、いいねとチャンネル登録よろしくお願いいたします。あと、ポケモンの詳細に関しましては記事にして概要欄貼っておきますので、そちら見ていただけると幸いです。ではご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。